橋平玲の電検3種合格講座過去問題解説です。平成8年機械問い4の問題です。三層ブリッジ整流回路の決線として正しいものは数のうちどれか。ただし U、V 及び W は三層電源に接続される端子とし、プラス及びマイナスは直流出力端子とする。という問題です。答えは5番となります。Amazon Kindle 版の書籍も出版中です。書籍も読んで合格を目指しましょう。橋平玲で検索してください。